皆さんこんにちは、堀です。今回は室内からちょっとね、開封動画っていうのをね、少し作ってみようかなと思って今カメラを回し始めたところです。で、今回は前日からちょっとね、私の動画の中でぼちぼち靴ではないんですけどね、ちょっとね、話してたかなっていう、あのアクションカム、私 GoPro 9を、使ってね、アクションカム使ってるんですけども、やっぱりこの GoPro 9はですね、やっぱり私使ってる個体なんですけども、これになりますね、 GoPro 9ですね。これ冬になるともうバッテリーがやっぱりね、全然使えなくなってしまうんで、ちょっとね、買い替えの時期かなと思ってずっとね迷ってたんですけれども、とうとう先ほど買ってきました。もう何を買ってきたっていうのはちょっとね、後々お話ししていこうと思います。で、その前にこの GoPro っていうのは結構ね、アクションカムとしては私結構気に入って、結構ねアクティブに、結構ね、結構雑に使ってもね、全然、大丈夫なカメラでね、好きなカメラなんですけれども、やっぱりこの GoPro 買って2年3年までは経ってないと思うんですけどもね、この個体は買った時からね、ノイズが、音声に乗ってしまうっていう問題があって、で、なんかね、アップデートすると治るなんて言って話もあったんですけども、この個体はね、治らなくて、で、私は、メディアモジュラーっていう外部マイクですね、これを使ってやるとね、ノイズが乗っかんなくなったんで、これはね、もう必需品になってしまってるんですけども、で、これつけると、防水ではなくなってしまうんで、たまに雨の日なんかも私撮影することがあったんで、これつけると防水ではないんでね、もう本体だけでノイズ覚悟で、音声はね別録してやってるとね、やっぱりねちょっとね操作性が結構ね大変なんですけども、まあそんなにこう、とね出かけるわけではなかったんで、たまにしか、撮影してなかったんでね、それでもいいかなと思って使ってたんですけどもね、で、こいつで、まあ、GoPro なんでね、夏使っててはね、私の使い方ではそんなにね問題は起きなかったんですけども、やっぱり冬寒い時使うと、バッテリーがやっぱりね全然使えなくて、新しくね充電して入れてもね、すぐ電源落ちてしまうなんていう問題がね、もうずっとね出てしまってたんで、この間ちょっとね動画でも話したんですけども、直接ここにね、モバイルバッテリーから給電しながら、そういう時はね、冬はね使ってたんですけども、やっぱりね、こう、と出かける回数が多くなってくるとね、そういう使い方してもちょっとね大変になってしまうんで、まあもうそろそろかなっていう時にはなってたんですけどもね。で、また、普通のまあ白いバッテリーって、あの寒さに強いっていうバッテリーが出てるんですけども、やっぱりね、それ情報を聞くと、やっぱりそれ使ってもあまり変わらないなんていう話もね結構あったんで、で、あのバッテリーも結構値段するんでね、そういうことでもうね、ちょっとね今回はね、この GoPro から卒業しようかなと思って新しいアクションカムをね、購入してみました。まあそんな経緯でね、今回はね、この GoPro から卒業しようかなと思います。はい、ではね、何を買ったかっていうところなんですけども、もうね、この間ヨドバシ行って、これね買ってきました。で、こう撮影する方はね、結構もう分かってると思うんです、知ってる方いっぱいいると思うんですけど、今アクションカム系統でね、結構、いろんな機種が出てて、かなりね迷ってこう選んできたんですけども、一番やっぱりね迷ったのは、オズモポケット3ですか。かなりね、あれこう評判もいいし、使って前からずっと使ってみたいななんて思ってたんですけどもね、ちょっと私の使い方からするとね、結構ね 山とかでね、アクティブに結構ね雑に使うことが多いんで、またね雨の日なんかもね撮影しないっていうわけではないんでね、やっぱりね物理的なこのジンバルカメラっていうのはね、すごいねいいカメラなんですけどもね、やっぱりもちろん防水ではないのと、扱いにかなりね気を使って扱わないと壊してしまうなんていうことがあったんで、で、山で使ってる方もね結構いるんですけれども、
私の使い方からしてみるとね、やっぱりねアクション感のがいいかなと思って、ちょっといずれはねちょっとポケット3使ってみたいとは思うんですけども、今回は、洗濯からね外しましたということで、アクションカム3種類今確かね目星のがあるんですけども、 GoPro とそれからアクション4とそれからインスタ360のエースプロっていうんですかね、3つちょっとね選択してきて、で最終的にねちょうどねヨドバシにはね私行った時にねインスタ360のエースプロっていうのはね時期がなかったんですね。でちょっと触ることができなかったんで、このインスタ360の方はちょっともうね洗濯から外して、で GoPro の12とそれからアクション4ですね、このね2択になって、で GoPro12 の方なんですけども、ほぼほぼね GoPro12 をね買おうなんて思ってたね言ってたんですけども、で下見にねこう触りに行ってた時はね、なんかね特別なセールだったのがちょっとねあれなんですけども、結構ね安い値段でセットのやつがね出てたんですよね。で GoPro だったら今使ってるのアクセサリーなんかもね普通に使い回しができるかなと思って、ほぼほぼ GoPro12 をね買いにこうヨドバシに行ったんですけども、そしたらなんかね行ったらね安くなってたのがね元に戻ってて、値段がね1万円以上高くなってたんですよね。ゲッと思って、でそこでもうまた迷い始めまして、ね、でアクションカムをどっちしようかなと思って、だから隣にアクションカムがアクション4がね置いてあってね、今度はねアクション4の方がなんと安くなってたんですよね。それもかなりね安くなってたんで、まず買ってきたのはまあこちらになります。 DJI のオズモアクション4を選んできました。でこの私 DJI の製品買うの初めてで、特にねアクセサリーもなかったんで、こいつセットの方をね、オズモアクティブコンポっていうんですかね、セットになってる方を選んできました。これがなんと先日までね見に行ってた時の価格よりはね1万5000円以上安くなってたんで、GoPro の買おうと思ってた値段と同じぐらいになってたんでね、思わず選んできました。もともとねどっちかどっちにしてもね良かったんですけどね、迷ってた機種だったんでタイミングよくね思ってたんでだいぶ安く買えたんで、思わずねもうこっちすぐに選んで買ってきました、これからねちょっとね開封していきたいと思いますんで、じゃあちょっとね開けていこうと思います。こういう開封動画なんていうのは撮るのはあんまりやったことないのが初めてかもしれないですよね。よいしょ。でも初めてこの DJI の製品買うんで、でなんかねヨドバシの買うときにね店員さんも言ってたんですけど、 DJI は DJI の方でアフターサービスはやるようなこと言ってましたね。だからお店ではもう売るだけっていうことみたいです。で後で別途ね登録とかはネットからなんか登録するような、説明を受けてきました。これがこう自撮り棒なんかこうやってする棒かなですね。はい、まあこれはね自撮り棒でまずはですかね、これなんだろうな、まずこっち開けてみましょう。わいっぱい細かいのがいっぱい入ってます。タイプ C のケーブルが1つ、
これはこうあのプレートっていうかジョイントのあれですかね。あ、これがバッテリー充電器なのかな、バッテリーケースの充電器ですね。これもね結構買うと高いんで、これもあるっていうのもね魅力でね、こっち選んできたんですけれども、シールみたいのがありましたでこっちはこれだけですね。ということはこっちが本体なのかな。ああ出てきましたね。あ、これが本体です。こんなちょっと大丈夫かな。これが本体です。もうちょっとなんか、あ、これはケースですね。うん、はい、こいつがね、これが本体になります。やっぱこれ GoPro と並べてもだいぶちっちゃいですね。一回りちっちゃいかもしれないです。で、これにケースが、よいしょ、どうかな。よいしょ。あ、これケース入れると GoPro と同じぐらいになりますかね。もうケース、あ、これケース入れると。縦にもマウントできますよっていう感じなんですね。ああそうですね。特にアクセサリー集がついてるわけではないんだこれ。まあこれとからね、こいつこれはもうでバッテリー入ってますね。でちょっと充電されてるかもしれないな。これもうでもすぐ充電すればすぐ使えますね。でやっぱりこいつこれですね。こいつはいいですよね。まあ、こんな感じでこれだったらあの私こうなんていうんですかね、これクリップタイプですね。これつけてこうショルダーベルトのところにつけてこう使ってで、POV みたいに使って撮影してるんで、これ使えるといいやな。もう一緒に行こう。よいしょ。で、これ使えるから、これはいいですね。だから GoPro で使ってるもの、こういうのはね、使えるから OK です。うん。なんて、これね、いいですね。GoPro なんつったってめんどくさかったですから、電池の入るのも。私ね、メディアモジュラー使ってたんでバッテリー交換するのはすごい面倒くさかったですよね。これはいいですね。よいしょ。ちょっとまだね取り扱いに慣れてないんで、よいしょ、取り外しが難しい。よいしょ、これどうやって出すんだこれ。よいしょよいしょ。まあでもこれだけでもね十分使えますね。よいしょ、こんな感じでこれからは楽しみですね。はい、この DJI のオズモアクション4、ちょっとね開封してみました。思ったよりやっぱりちっちゃいですよね。で
スイッチ類も GoPro より比べるとやっぱりねちょっとちっちゃめなんで、今こう、バッテリーのケース開けるのにちょっとね今苦労したんですけども、まあ慣れれば大丈夫かなってところですけどね、うん、全体にちょっとねちっちゃくなったんでまたね、これでねどんな映像がね残していけるか楽しみですよね。で今回は、開封動画っていうことでね作ったんですけども、この設定はまたね、私もねこの DJI 製品使うの初めてなので、またフィールド出て、撮影してみてねいろいろ設定をね考えていこうかなと思います。である程度まとまったら、またね報告できたか報告できればかなと思いますのでね、今回は、このアクション4を購入して開封したっていうね動画になりました。でこのアクションカメラもそうなんですけどね、今こう迷いますよね。いいカメラいっぱい出ててね、でミラーレスのカメラもそうだし、それからコンデジなんかもね、今いろんな綺麗ないいカメラがいっぱい出てるんで、本当に、選択幅が広がって、いいんだかね悪いんだかちょっとあれですけどね、昔はね本当に好きなメーカーがあればそれも一択っていうことでね、結構ね決め打ちで買いったもんですけどもね、今はこうやってこう迷う時代っていうのかないい時代なのかね、毎回難しいですけどね今回はこうやって開封動画ねちょっとね、査定してみましたけども、たまにはこんな感じでね、経路の違った動画もね上げてもいいかなと思ってね今回作ってみました。で次回はこのカメラを使ってまたねフィールドで、撮影した模様をねお送りできるかなと思うんで楽しみにしておいてください。私もまたこのカメラを使ってどんな映像をね残せるか、これからねまた楽しみになってきました。ではね今回の撮影この辺で終わりになります。今回はこの DJI の Osmo Action 4買ってきて開封したっていう、ね、動画になりました。それではね今回撮影はこれで終わりになります。また次回お会いいたしましょう。それではまた、さよなら。